悲しみの向こう、片柳宏。5月6日、愛の体験。大人は誰かに大切にされても、お金があるから、有能だから、立場が上だから当然などと思ってしまいがち。だからこそ、何も持たない、何もできない子供の頃大切にされた体験は、真実の愛の体験として心に残るのです。